ぱ都会ってすごく不思議で、どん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 変わっていくじゃないですか。でその変わっていく中で、じゃあ何が大切なもので何が残っていくものなんだろうっていうのをやっぱり深く考えた時に、やっぱりその風土ですよね。中目黒の風土とか、そのあと土壌とか、中目黒っていう街の芯を考えると、やっぱりその桜なのかなとか。中目黒の子どもたちを本好きな子たちに育てたいし、私自身も小さい頃本屋さんにやっぱり通って、でそれはやっぱりすごく楽しみであったので、その楽しみな気持ちを今の子たちに通用するかなと思って、まあ、試しに児童書を少し増やしてみたんですけれども、やっぱり好きな子は本当に好きだし、あとはまあその親御さんも子どもの時はやっぱり紙の本を読ませた方がいいよねっていう人たち多いですよね。でそういう人たちとやっぱり仲良くすることで、地域全体の文化度も上がると思いますし、いろんなことを考えていつも人に投げる、こんなことやってみよう、あんなことやってみようっていう、もともとそういう性格なので、本当につい1ヶ月前そのお客様がフラッとお店に立ち寄られて、なんかいい本ないって、まあ、いつも言われるんですけれども、なんか笑いたいのよねってボソッと一言言われて、そう言われてみると、そういう本って意外と考えてなかったと思って、確かに今のこの時代を笑いたいし笑う本っていうのは今必要だなと思って、それでその次の日にもうスタッフに話をして、笑おうっていうタイトルでフェアをやる。まあ私本当になんかこう考えてついつい作り出すことをやってしまって、周りに迷惑をかけることが多いんですけれども、でも楽しいですよ、いろいろと考えて。もうどうせやるんだったら楽しまなきゃ損です。